素因数分解クイズ、今回は4桁編です。以下の3つの数字の素因数分解を求めてみましょう。制限時間は15秒。じっくり考えたい方は一時停止をしてください。それではどうぞ。全部わかりましたか？正解はこちらです。どれも難しいですね。素因数分解を極めたい方は時間を空けて何度もこの投稿を見ることをお勧めします。ぜひ身近な数字を見かけた時にも素因数分解をしてみてください。それではまた次の問題でお会いしましょう。